こんにちは。よろしくお願いします。YouTube 始めます。ちょっといろんな人に YouTube 始めますと言います。なんかね、とりあえず、いろんな人に送ってますけど、はい。ちょっとね、見ていきたいと思います。どうかなみんな、始まりましたけど、見に来てくれてるかしら。もうすごい久しぶりなので、どうかな。あ、こんばんは。嬉しい。さやちゃん来てくれてる。高井さんも来てくれてる。あいみちゃんも来てくれてる。ありがとう。誰も来ないかと思ってドキドキしてた。はい。なんか今日はずいぶん長ったらしい予言ブームが去ってスピ氷河期が来るから環境を乗り換えようっていうね、乗り換えしましょうっていう話をしていこうかなと思ってるんですよ。はい。開始しまして、開始即にね、いろんな人が来てくれてちょっとありがたいななんていうふうに思っております。音名学者の雪下帰りと、それから、シャアです。はい。あれ、なんか止まってるんじゃん、これ。あ、あ、ミッチーさん、はい、どうもです。こんにちは。よろしくお願いします。うん。一応こうやるとハートが、あの、皆さんもやってみてください、こうやると。ちちちゃん、どうも。こうやるとね、ハートがいっぱい出てくるんですよ。やってみてね、みたいな。はい、どうもありがとね。はい、いつも皆さんありがとうございます。どんどん増えてきた。はい、どうもどうも。ね、少しね、人がこう増えてきたからいつも喋ろうと思ってるんですけども、うん。はいはい。いつもありがとうございます。ね、最近こっちのね、角度から、こちらの角度からね、いつも授業をしてるホワイトボードがここにあるんですけど、それでこっちはね、実は祭壇作っているというか、はい、神棚作ってるっていう状態でね、仕事してるんですけど、これね、香港製の桐のタンスなんですよ、実は。で、中に風水的なものが全部入ってて、八方切りっていうんですかね、悪いものを全部、切るように、方位をね、全部ね、四方八方の方位を全部悪くならないように作ってる。ちょっと特殊な形で風水かけてるものなんですね。なのでね、結構ね、面白いかなと思います。さて、ね、皆さんお元気ですか？視聴者どんどん視聴者どんどん増えてありがとうございます。ね、ちょっとね、もう20人ぐらいになったからね、そういう手っ取り早く話してこっか。ね、ありがとうございます。
うん、ほんとね。ずっとね、TikTok ばっかりやってて、明日も朝ね、TikTok で、占いのこととかもやっていこうと思ってるんですけど、随分とやっぱり世の中聞こえてるかな？うん、声聞こえてるかな？大丈夫かな？うん。随分とね、世の中が変わったよねっていうのがね、あるんだね、これがね。うん、ほんとにね、世の中が変わってきた。皆さん遅らばせながら、ヨーロッパに行ってきました。イタリアに行って、それで、キノレンマの講習会に出てきたんですけれども、いろんなことがやっぱり、こう、吸収されたかもっていうふうに思っております。はい。うん。ね。ほんとに、ね、みんなさ、ちょっとこれ、皆さんの会話を見ながらさ、みんなと話してるんだけど、最近どうですか？7月5日のその予言がもう今月終わって何もなかったでしょ？で、今日結局カムチャッカ半島の方で、でもね、私覚えてるんだけど、あの、私覚えてるんだけど、あ、聞こえてる？ありがとう、あゆみちゃん。私覚えてるんだけど、シャアが1冊目の本をね、出した時にね、シャアが1冊目の本を出した時に、ちょっと外国に行ってたのって言ったんだよね。うん。で、どこに行ってたのって聞いたら、カムチャッカって言ったんだよね。それ、どういうタイミングで言ったかっていうと、1冊目の2018年2019年だ。2019年の6月の21日だか15日だか、その辺にね、新宿で出版パーティーをやったんですけど、1冊目のシャアの本をね、作る時のね。そん時に、なんやかんやでね、結構、キャハハハハハ。だから、僕はその2018年の令和元年の時からのことを全部、一つの、クラウドの中にログイン、ログアウトして、君たちの仮想現実の中に入って喋っているのさ。そうなんだよね。2018年、2019年の出版パーティーを新宿でやった時に、シャアが、1週間ぐらいいなかったんだよねっていう話をしたの。そしたら、ライターのリカちゃんに、シャアどこに行ってたのって言ったら、シャアがボーンと降りてきて、カムチャッカにいたんだっていう話になったわけでしょ。で、カムチャッカはいろいろと大変なんだって言ったんだよね。その時なんでそのカムチャッカが大変なのは分からなかったんだけど、いわゆるカムチャッカ半島ってそのプレートがこういう風に差し込んでる場所らしいんだよね。日本にもそういう場所があって、そのね、ずっと小さな地震が続いてますよっていうね、島があったよね、日本の中にもね。そういう風に、そのカムチャッカっていうのが地盤が緩い場所だからっていうのも、シャアはどうやら知ってたのかなって今考えると思うんだよね。で、それプラス、その、カムチャッカ半島にその熊の写真を撮りに行って亡くなった方がいらっしゃるんだよねっていう話とか、そういうのをなんかその頃いっぱい聞いて、とにかく頭の中がカムチャッカ、カムチャッカってなってたんだけど、なんかどういうわけかなってたんだけども、その時に、なんか、カムチャッカに何があるんだろうって思ったら、落とし込んだら7月5日何もない、でも地震がって言って、あ、カムチャッカにそういえば7月30日にあったよみたいな、こんななんか、こう最終的に赤い玉が出ましたみたいな、7月5日の予言なんか絶対にないから、それであんなこと言っちゃった人たちは、ものすごくその責任取るようなことが起きるか、もしくはもう予言のその時代が終わっちゃって、なんか結局のところ、予言があるあるあるって言って有名になった人たちみんなその一斉にこけるよねって話を TikTok に出しちゃったんだよね。1分間動画をね。そしたら瞬く間に22万回とか再生されて、で、それでその前後にシャアが喋ったものが3万回とか4万回再生されてっていうことが起こって、瞬く間になんかわかんないけど、それまで予言の話とか目もくれないで、あんなのおかしいことじゃんとかってずっと思ってたんですけど、なんか悔しいと
あれをこう題材にするのは悔しいなみたいなのもあったので、あんまりその変に否定するのも良くないなと思って言わなかったんですけど、でも身の回りがないならないってはっきり言わないと、世の中変に浮かれてるから言った方がいいよっていうことを、その今身の回りにいる方々がみんな言い始まったんですよね。それで、じゃあないって言うわみたいな。あの、あの時もう覚えてるんだけど、2018年、19年、2019年にその本が出て、それで2023年にまた本が出て、2023年の年末にもう2025年に何かがあるとか、ものすごい噂になってたんだけど、シャアがそんなこと言ってないで、もうお正月、来年のお正月からもう緊急のことは準備しなきゃいけないし、あとは地震っていうのは、その科学的にしっかりと昔よりも格段早く予測ができるようになってるから、まずはちゃんと気象庁とか地震予知力の研究会の言うことを聞くべきなんだっていうね、そう当たり前のことを言ってたわけですよ。それが2023年の12月31日だったのね。そしたら次の1月1日の、午後4時ぐらいに、能登半島で地震が起きてっていうことが起こったのね。で、すぐに計算をしたら、やっぱり津波があるからって出てたので、津波を避難してくださいって YouTube で、今も残ってるけど、YouTube の方で、計算したら絶対的にこれ来るって陰陽学の方法でも出てるので、今はもうニュースの言ってる通りに避難してくださいって言って、いいとか悪いとか、当たったとか当たんないとかじゃなくて、必要に思うことは必要に何でもパッパと、やっぱり危機管理っていうのはした方がいいし、あるのないの、あるのないのって、誰が言った、カニが言ったすげえとか言いながら、未来を作り込んでしまって、変な文化にしてお祭りにしてしまうっていうのは、やっぱりいささかどういうものかなっていうのを、その2年間思ってたんですね。ただ、ちょっと知ってる人みたいな人たちも、なんか予言みたいなこととか、都市伝説みたいな話をしてたので、友達の悪口になっちゃうのかなとか、あとは出版とかで辿っていくと、そういう本を書かれてる人たちもいるので、もう本が出せなくなるんじゃないかなとか、ちょっといろいろ考えたんです。でも思った。そんなことで本が出せないって言ったら、書かねえよって思ったし、あの、なんて言うんだろう、別にって思って割り切ったんだよね。それ7月5日の7月5日の話がもう、ものすごく膨れ上がってたじゃない。香港から日本の便、飛行機の便まで減っちゃって、日本の国際収支どうなのって話もあったし、そういう風な状態なのに、なんか大阪の万博はダメになるとか言ってたけど、結局大阪の万博なんて今大繁盛してて、予約しなきゃ入れないし、もう9月にうちら勉強会で遠足行こうと思ったら、どの観光バスも全部大阪の万博で引き払っちゃって、全然使えてなくて、しょうがないから、9月のその、天川弁財天は、路線バスを貸し切るっていうことに、うちの一歩が決まったっていうぐらい、もう皆さんが、もう、もう万博、万博、万博ってなってるわけじゃん。そういうふうに、もう予測と違う、なんかスピリチュアル系の人たちが予測してたことと全然違うことが今年7月は起こったよね。で、私たち2023年の本を出すときから、2025年は、スピリチュアルって言ってる精神的に支えになってるものを全部とっくり返し、ひっくり返し、信じるものがなくなっちゃうぐらい精神的に、変な風に、コントロールされてた人たちがパッと目が覚めて、すごくその辛い思いをしちゃうことがあるかもしれないっていうことも話してたんですよ。で、やっぱり7月5日過ぎたら案の定で、なんかこう閑古鳥が鳴くぐらい、誰もその話は鬼門だから言っちゃいけないみたいな感じに、予言の話はなってっちゃったよね。うん。で、結局のところ、すごい遠いカムチャッカの方で、その地震が起きても、うちに津波が来るのは何分後で、どれぐらいのものが来るってもう計算できる世の中になってったわけじゃない。そしたら、これぐらいのことがもう分かっちゃうんだもん。自分たちのところなんてもっと予測で分かるようになってるよね、何年後かって言ったらさ。そう考えたときに、その陰陽学で計算したものが少しTikTok にも残ってますけど、あの南海トラフ地震に関しては、専門知識っていうのがここ10年ぐらいの間でものすごく研究される可能性があるので、まずは
政府とかそういった人たちの研究発表を必ずよく聞くようにして、危機管理をして、それから危機管理言われたことを聞くのではなく、言われたことをシミュレーションとして、その応用として自分が逃げるとき、自分が蓄えをするとき、自分が友達を大切にするときを、全部そこにスピリットをうまく使ってはめ込んでいくっていう、仮想現実的なものの考え方をすることのが大事だよっていうのを、もうずっと言ってるんだよね。だけど、本当に誰もそこしなかったわけよね。もうびっくりなぐらい、でも結局、あの、今やってみたところで、言ってたことが全部正しかったんだなって思うことがすごく多くて、で、自分の周りは誰一人その自分から勉強の仕方が違ってたとかさ、そういうことで離れていく人はいたにしても、なんかすごい喧嘩別れみたいな人はいなかったし、ましてや私に洗脳されたから離れるみたいな人もいなかったのは、不幸中じゃないけど、幸いだなっていうふうに思ってますね。うん。あとやっぱりやっちゃいけないとったのは、危険なことがあるからって言って人を揺らした上に、この揺らした人を救うよって言って、脅すことだよね。これやっちゃいけないと思うんだよね。私は揺らしてるよ。世の中やばいよって揺らしてるけど、この揺らしてる人のことは救わないって言ってるから。だって揺れてんだもん。打っても、こっちもさ、溺れてる人救おうと思っても、悪あがきするから救えないじゃないね。溺れてる人を救う時もさ、がんじがらめな人のことなんて絶対救えないじゃない。同じで、一緒になって溺れるような、こんな揺れてる人のことなんか絶対救わないよね。もう、だからそれはそれで、もう自分が信じたものをうまく処理してください、その人たちは。だってね、自分がまいた種とか、自分がその変なことを信じてしまったものを書き消せばいいだけの話なので、それはスピリットでも何の問題でもないよね。うん。そこを勘違いして、いるとやっぱり良くないなって思います。はい。で、今回のね、議題なんだけど、予言ブームが去って、氷河期が来るから、環境を変えましょうっていうね、本当に王道な話をさせていただきます。うん。なんかさ、なんか僕幸せ。はは、すごい幸せ。だって、これを喋りなさいとか言われなくなったでしょ。これ最近すごい言われなくなったから、すごい幸せなのよ、僕ちゃん。奥さん。まずは変なものの考え方をやめて、宇宙人の言うことなんて適当に聞く癖をつけないとダメですよ。僕ちゃんも宇宙人かもしれませんけれども、僕の言うことばっかりを聞いていくおバカさんでは僕がお友達になりませんからね。そうなんだよね。最近本当に TikTok でちょっと、ほんと、シャアが TikTok で3万回とか4万回とか見られると思ってなかったから恥ずかしいと思って出してなかったんですけど、TikTok のマネージャーさんとかがシャア君を表に出したらどうですかみたいに言ってきたっていうね、かなりの人なんですよ。別にスピリチュアル好きな人でもなんでもなく、マジ話で言ってくるっていう面白いことがあって、で、ちょっと出してみたら、結局シャアがその人が欲しがってるワードをポロッと言うんですね。要は人間っていうのは、聞きたいと思ってるワードに、こう耳がこう入ってきたら、もうこの人をずっと見ようみたいになるわけ。なんで、シャアがその誰でも聞いてみたいなと思うワードを喋ることがあるんですね。そうすると、いきなり4万人とか見ちゃうわけ。そういうのが2回ぐらいあったかな。うん、すごいふざけてる時は1000回ぐらいしか見られてないんだけど、でも、それすごい不思議だなって思いました。自分が一生懸命台本考えたTikTok が、だから300回ぐらいしか見てもらえなくて、したのがなんか3万7千回とか、あと1万回、最初4000回ぐらいしか見られなかったのがあったのに、結局毎日定期的に見ようとする人がいるので、1万回ぐらいに膨れ上がっちゃったんだよね。なんか、そういうこととかがすごくあって、今日もなんか、なんて言うんだろう。昨日、その地球大暴露のスタントン・ナオさんのそのことを、その TikTok で誰も紹介してなかったから、上げてみたんですよ。そしたらずっと一定数が見るので、最初はなんか500回ぐらいしか見られてなかったのに、今3600、3700回ぐらい見られて、このまま毎日1日1000回ずつ見られていったら、1万回とかは普通に突破するだろうなっていう感じなんですね。うん。なので、今この世は仮想現実っていうものにシミュレ
テーション化して、イメージ力がかなり精密で、なんて言うんだろう、スポーツをやるときにイメージトレーニングをして成果を上げていくような、本当に段取りがいいイメージトレーニングってあるじゃないですか。仮想現実の中で段取りよくちゃんと行動ができるように踏まえる。なんかあれがあったらいいな、これがあったらいいな、ドーンと構えて何かがあったらきっと叶えてもらえるみたいな感じの、なんかよくわかんないイメージってあるじゃないですか。ああいう変なイメージとか、あと、考えるのをやめて、来るものが来るって思ってる人たちって基本的に奴隷脳なんですよ。うん。迷える子羊っていうのは、囲い物があって、与えてくれる餌があって、十分な動物としての幸せがこう満たされてると、与えられてるって思い込んで、宇宙に支えられてるって思い込んじゃう人もいるかもわからないですよね。すごい怖いことだと思うんです。それは宗教の新人とかよりも勘違いっていうことで起こる可能性があると思うんですよ。まだその世界宗教とかだったら、カリキュラムみたいなのが逆に決まっているので、こういう形式で、こういう形でイメージしてお祈りしてってあるじゃない。例えば、高野山に行ったら、空海はこうでって聞いて、それでその密教を唱えて、それでご修行して精進料理して帰ってくるみたいな、一個の日常とちょっとこうくっついているその行動っていうものもある程度くっつけられるんだけど、にわかにできたスピリチュアルだと、そういう感覚っていうのが、その定かじゃない、その発信者もいっぱいいらっしゃると思うんですね。うん。なので、自分一人でやるにはいいけどみたいなスピリチュアル、今乱立してるから、だから、そういうことも考えたときに、一人でやる分にはいいけどみたいなものを金取ってまでやるなっていうこともちょっとね、これから世の中、そういうのは金取ってまでやることじゃないんじゃないのみたいな人たちも、どんどんこう、にわかに、浮上して見えてきて、ちょっと今まで簡単に、スピリチュアルを簡単に考えてたり、予言っていうものを簡単に考えてたり、宇宙とつながるっていうものも簡単っていうか、なんて言うんだろう、幼稚に考えてた人たちっていうのが、結構反省しなきゃいけなくなる時代っていうのが来るんじゃないかと私は思ってます。うん。ちょっと言葉の言い方悪いかな。でも本当にそう思うんだよね。うん。でもそういう人たちに対してざまあみろとかそういうふうには思ってないよ。なぜかっていうと、同じ人間だから、同じことで反省したりすることは私も一緒なので、私がもし間違ってたら、やっぱり、なんていうのかな、これまずかったよねとかいうふうになって、考え直すじゃない。うん、それもう当たり前のことじゃないですか。うん。だから、誰が悪いとかじゃないんだけど、でも今思うんだけど、何かこう、これは特別だってもうっていうスピリチュアルやって、それでみんなが例えば100人だったら100人とか、1万人だったら1万人とか、でも今回、7月5日の予言ってものがすげえ、こうだ、ああだって話題にまでなっちゃって、何万人が左右されたか分かんなくて、国際外交までなんか飛行機出さないってとこまでおかしくなって、それでなんか、本当にそういうことがあると思って、わーってなっちゃった人たちが集会したりとか、いろんなことが起こっちゃった中でね、慎重だった人は何人いるのか。で、スピリチュアルをやる人たちはそれだけ慎重さが足らないのではないかっていう、疑惑は出ちゃったと思うんですね。うん。だから、そういうその慎重さを書いてるような、行動っていうのが、いろんな人ものの考え方を左右したなっていうのも思っているし、あとは、7月になんか悪いことがあって、その悪いことがあるときは、自分たちの成長時期だから、みんな成長するために一人一人が手を取り合って、どうのこうのとか言ってた人いっぱいいたじゃない。でもさ、それどうなのって思ったんだよね、私は。うん。だってさ、ゆっくり手を取り合ってる間に逃げりゃいいじゃん。ちゃんとシミュレーションして、そんな風に思ってるなら、言ってることとやってることがなんかすごく矛盾をしてたなって思ったんですよ。だって、災害来るんだったら、早く逃げることを考えた方がいいので、手を取り合ってなんてゆっくりやってないで、ちゃんとシミュレーションして、パッとシステム化して、パッと逃げれる形をパッと作って、それはそれっていう風にできる、しれっとした状態をすればいいのに、それもなく、縄文時代に戻るとか、なんかノスタルジックになるとか、なんか、あとは合理化をしちゃいけないとか、だって
そういう予言があって、世の中変わるとか言ってるのに合理化するなって言ったら、人間どうなっちゃうの？で、詳しく聞いてると、噛み砕いて、おじいちゃんとかおばあちゃんにまで、話さなきゃいけないんだみたいなことを言ってる人とかね、なんか、机上の空論っていうんじゃないんだよね。寝ぼけかが語ってる、災害ってものに関して寝ぼけが立っちゃってるスピリチュアルがすごい多かったなって思います。なんでそういうことを言うかっていうと、私は平成元年から平成3年、あと昭和63年から平成5年ぐらいまで、水戸市役所っていうところに公務員として勤めていて、で、都市計画課っていうところにいたんですよ。で、都市計画課で都市防災とかの、担当している係の方々と仲良くしたりとか、あとは、水戸芸術館の開設準備室っていうものをするに至って、防災計画っていうものの書類とか目を通すっていうのを仕事上やってたわけですよ。何人の人がその汗水垂らして血を流して病気にまでなって、そういう計画したかっていう話があるわけですよね。うん。人が血を流さないで生きていけるようにするっていうのは、そんなにふわふわしたことじゃないんですよ。うん、と私は思います。現場で見てて。うん。だけれども、そういうこと全然なんかわかんないんだなって思うような、お言葉が多かったですよね。で、祈りましょうとか言っちゃって。いや、祈るのは別にいいですよ。でも、祈ることと、予言が当たる当たらないは別の問題ですよね。うん。だから、そういうことを、私、宇宙人降りますよ。宇宙人降りるし、占いもしますけど、話さないです、そんなことは。うん。正直。で、そういうものを一回頭冷やして考えれる人が、スピリットをやる人間の中に何人もいていいと思いました。今回の7月5日の件に関しては。それまで本当に私、肩身狭かったです。そんなことを杓子定規に言って、頭で考えない方がいいし、思考のしすぎだよとかね、いっぱい言われてました。でも、私は右脳左脳とかって言ってるけど、右脳左脳っていう脳科学は今存在してないんですよ。右脳左脳っていうのは、ね、右左分かれて存在してますけど、でも、右脳がイメージだけで、左脳が思考だっていう、そういうそのものの考え方は、これはありませんという形になったんです。ただ、あの、俗語として、イメージを大切にするは右脳。ね。で、思考力を限定するには左脳っていうイメージの方が、仮想現実では分かりやすいよねっていう形になっただけなのに、そこに大脳勢力がうんぬんとか言って、なんか途中までは正しいけどみたいな話を入れると、本当にその決まっていないことまで決まっているように見えてしまったりとか、よく、代替医療の中でもグレーな表現をされる方っていらっしゃると思うんですけど、それで医療法とかに引っかかってしまう方って結構いらっしゃると思いますよね。令和の虎っていう番組がありますけど、あそこで医療系のお話を民間の人がされていて、全然違った尻滅裂なお話をされてしまって注意されていることなんてよく見るんですけど、霊的な話も陰陽師でなんか変な話をして、すごく不愉快ですって言われてた方もいらっしゃいましたよね。うん。人間として誰にでも分かる言葉っていうのは、どんな職業であろうと明確に話せるために、頭脳は明晰であるべきだと私は思います。うん。そこら辺ができていないと、やれスピリチュアルだ、やれ何度かって言ったときに、普通の人間として暮らせないじゃないですか。で、普通の人間としての、この現実だって仮想現実なんですよ。脳みそっていうゲーム機使って、みんなが同じ五感を使って、同じゲーム機使ってて、同じゴールに向かってるゲームをやってるだけなんですよね、第三。この3次元自体も。そして生命がどこに行くか行かないかはまだ科学の中でもわからないことだし、人間のこのちっこい脳みそだけで霊感っていうものを受信したところで、脳みそに映らないものは映像に映らないから、神が人間のような形をしていたり、竜というものがその幸せを運ぶって言ってたかと思ったら、外国では魔物ってことになってみたりとかする、そういう現実が現実のデバイスとした時には、スピリチュアルも、見てる人間によって全然違うフィルターになるってことがもう分かってることなわけですよね。それなのに、私だけが知っているとか、
すごいことが起こってみんなで祈れば大丈夫だって言って、抽象的なことだけでワンネスってものを唱えていってしまったら、ここでちょっといろいろ考えて進化したスピリチュアルっていうものを、もうどのみち仮想現実の中で現実ってものがあるのに、その中で何でも自由にスピリットを考えることはもちろんできる。でもその中で3次元に一番必要なものをシステム化してちゃんとイメージできるっていう、そのイメージしながら3次元の話なのかな、前世の話なのかな、何の話なのかな、何をチョイスしてるのかなっていうのは分かりながら、今世を楽しくして、引き寄せだったら引き寄せ、自分たちの自由自在な、宇宙との関わり方とか、行動っていうものをしていけたらいいんじゃないかって思うんですよね。うん。そこら辺がさ、なんかもう、おーっていうのが、ずーっともうってあったの。わーってあったんですけど、なんか7月5日のTikTok を喋った時に、ぷわーっと切れたのと、まあ、その前後にね、ここでさ、集中していろんな、神社に行かせていただいて、神社の風水っていうものを全部細かに、一般の方々に説明させていただいたりとかしてる間に、言葉じゃならない、本当に宇宙とつながるべきものっていうのものあるし、だからと言って、俺は知ってるよ、あの時宇宙人が来てさ、みたいな。で、同じような脳の作りに、こう、リズム的になっちゃってる人っているじゃないですか。なんか昔さ、ほら、えんやこれや、どっこいちゃんちゃんこれやってると、ずーっとみんなリズムがさ、もうドリフターズになっちゃうみたいなことっていうのと同じように、もうそのスピリチュアリストがいたらずっと、えんやこれや、どっこいちゃんちゃんこれやみたいな感じで、ずーっとそのスピリチュアルの人が言ってるリズムがもう体に全部入っちゃって、全部それが本当だと思っちゃうみたいなことはもうやめた方がいいと思うね。そういうことじゃない本当の崇高なスピリチュアル、きっと探したらあるかもしれないけど、今その時期じゃないから、いろんなスピリチュアルが崩壊してるんだと思います。うん。言ってる意味わかります？あの、なんでそんな話をしたかっていうとね、あの、やっぱり、今60日間変容プログラムっていうのをやっていて、で、結構な数の方がいらしてくれたんですよ。っていうか、結構な数の方と、今のその第4期の、陰陽学の生徒さんが、ぶわっと来てくれたのね。で、仮想現実っていう、その現実が仮想現実だから、いくらでも、なんつうんだろう、蒸したてのプリンみたいに、プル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 、動くものなんだよ。現実自体がゼリーみたいに、固定しないで動くものなんだよと。で、そのゼリーみたいな中で、変にスピリチュアルを固く決めることもおかしいんだよっていうようなところから、いろんなアドバイスに入らせていただいたときに、3次元に起きている現象っていうものの捉え方がみんな変わってきたんだよね。仮想現実を捉えるときに、きちんとものを考えるべきところと、ふわっとものを考えるべきところが、ちょっとね、ツボが違っちゃってる人が多かったの。なんか、見えないものは絶対で、見えるものはまやかしだから気にしないっていう人が多かったんですけど、見えるものっていうのは形になってるんだから、何かしらのデバイスで、決まったものが形になって見えてるんですよ。で、見えないものっていうのは確証がないからこそ、いくらでも動かせる未来とか見えない世界があって、ましてや脳の中で一人のスピリチュアルが一人のスピリチュアリストが勝手に決めたり、一人の宗教家が勝手に作り上げたものが、同じ生活リズムとか、同じその体内磁場、体内時計の同じそのサイクルを持っている人の中に浸透していってしまって、それが洗脳になったりとか、共通理解になったりとか、いわゆるその3次元とのうまいデバイス、3次元をうまく整理整頓して、3次元とその見えない世界の理屈を自由自在に自分たちだけでいいように作るようなものじゃなくて、誰にとっても話が通るようなもので自由自在にするような理屈がなかったら、多分その人たちの気休めだけのスピリチュアルが、頭でっかちになっていってしまうんですね。だから、そういうものとかを、排除しながら、いかにのびのび仮想現実を生きていくか、そしていかにのびのび見えない世界の、見えたことに関して自分の中で信じていくことができるかっていう、確固たるものと手放すものの整理っていうのを、その60日間でやろうと思って、まだ2、3日なんですけど、ものすごいいろんな人から反響があるんですよ。そんなことでよかったんですかみたいな。
なので、それでやっぱりこれお友達が出した本なんですけど、この方の出した本と私の理屈もすごく似ていたので、それで、全部、彼女の本の中にも、10巻陰陽学の中の10巻だけ書かれていたんですよ。で、10巻以外も、その陰陽学で識別ができる、そのパソコンと同じようなものの考え方、要は人間が電子暗号というものを、自分が感覚でキャッチして、自分で電子暗号を作って、自分でそれを宇宙に広げていきながら、イメージとして、あ、1だ、2だとか、陰と陽の配列何パーセントだとか、男だ、女だとかっていうのを自分の中で構築して、暗号めいた言葉にならない言葉でイメージをしていくっていうことはやっぱり可能なんですね。うん。非言語っていう状態ですよね。非言語っていう状態を、その、イメージの中で作って、それでデバイスにするときに、あ、そういうその陰陽学の言語があったけど、それは多分分かんないだろうから、その言語を使った中でのもう一回具体的な3次元の言葉に落とし込むみたいなのができると、全部がやっぱり自由自在になっていくんですよね。だから、仮想現実だから、誰もが分かって話してるわけじゃないのに、いや、この世はさ、アークトゥールスとかさ、スバルからさ、文明が走ったって言ってるじゃないとか、なんだっけ、アナコンダじゃなくて、アヌンナキか。アヌンナキが来たからうんぬんとか言ってても、それ見た人見ない人、やっぱりいるわけじゃないですか。ましてやさ、誰かの肋骨から女の子ができるとかさ、本来は3次元ではちょっと考えられないことでしょ。でもあるかもしれないと思って信じてる人が世界中に何十パーセントもいるから侮れないよねってなってるわけだよね。それを自由自在に、あ、こういう暗号に置き換えれば、どこもノーボーダー、要は境界線なくみんなと一緒に入れるよね。ノーボーダーとワンネスはちょっと違うんですよ。表面上のワンネスっていうのはさ、強いものに巻かれちゃって、例えば私たちの言ってるスピリットが正しいから、あなた方は間違ってるとは言いたくないけど、それも自由形だけど、うちらの方がね、みたいな、そういうスピリチュアルやってたら、どこもワンネスなんかならないじゃない。うん。だから、そういう考えじゃなくて、全員ノーボーダーで下克上あり、本当に思ってることを言ってあり、腹ばっていう話あり、だけれども喧嘩にならないような共通語みたいなものがあったら、なんも問題ないわけだよね。そういう言葉にみんなが落とし込んでいける世の中がこれから先起こるんじゃないかと思うんだよ。だってコンピューターの電子暗号がやっぱりね、翻訳機能とか入れたらそのようなものになってきてるわけじゃない？ AI ってさ。そういうこととかも分かったらね、もう何にもね、怖いことなんてないわけですよ、現代にね。この人今日いっぱい喋ってると思わない？僕ちゃんもちょっと今日は気持ちがいいから、あとちょっと喋ろうかな。皆さんはどうですか？ちょいちょいってね。あ、ジャパランカくんがいる。こんばんは。シャークお久しぶりです。うん、お久しぶりだね。ここのね、ハートを押すとね、ちょこちょこちょこって出てくるの、こうやって。見たこれ。みんなちょっとやってみて、これ、こうやって。ちょいちょいちょいって。ハートがね、浮きまくりますからね。ひゃはははは。僕思いますけど、僕は宇宙人ですよ。でも僕が宇宙人なのは、この人の脳の中に入って、この脳というパソコンを使って、その中に入っている電子暗号、脳の中に入っている電子暗号をうまく組み合わせながら、この人の乏しい言語とか乏しい経験値の中からデバイスとして使えるものを探して喋っているから、だから、陽子の中でも、なんでこの言葉がこのタイミングに出るのみたいなことを思いながら僕を体に入れてるってことがあるみたいなんだけど、僕もこの言葉を喋ろうと思って言葉を選んでるわけじゃなくて、脳の中の電子暗号を探して、それをつないでいって、暗号が言語化されて、非言語が言語になって、この人の口から出てるっていう寸法なのさ。だから、時間とかも、なんか昔の宇宙人はよく言っていたけど、時間は数直線だとか言って書いてるけど、あれは嘘で、見えない世界のクラウド上のものに僕たちがログインしてるだけなんだよ。で、体があるとさ、ある部分だけは、永遠自動ログインできるわけ。体があると、その人が生きている時間は自動ログインができるんだよ。だから、今世は今世っていうふうにわかるけど、あとは現在なのか未来なのか過去なのかなんて、本当は時間の動き方っていうものが科学されてないんだから、君たちが過去に行ってんのか未来に行ってんのか、魂どこ行ってんのかなんて誰もわかんないのさ。
で、脳内記憶だって脳にある暗号がしっかりと解読されて、その形に見えてるだけだから、本当にその世界にいたかどうかなんて誰もわかんないのさ。ただ情報はその情報が入ってるってだけなのさ。だっていくらでもさ、情報文化がしっかりとできてきたら、AI で画像なんていくらでも作れるのに、君たちの中に宇宙 AI が入っていったらば、その前世なんかないのに、その AI でしっかりと見えたみたいなことだって起きるかもしれないじゃないか。それなのに、ここにいたんだとかって信じ込みすぎたら危ないんだよね。だから君たちは自分たちの脳の作りでさえ分かってないのに、前世とか今世とか自分の脳で考えたことだけが本当だって思うことも危ないってことを気づかないとね。キャハだから科学っていうものが大事なのさ。君たちの可能性をも超える理屈っていうものを、霊的なことからも、科学的なことからも融合させて考えるという時代になってきてるから、どっちかが本当、どっちかが本当じゃないって喧嘩してる、変な吸収合併式のワンネスみたいな、俺たちの方が正しいのに、君らが降りないのがおかしいみたいなんじゃなくて、ノーボーダーだよね。下克上。科学が発達して科学が頑張ったら、霊力よりもそりゃ超えていく。でもそれを超える霊力が、霊的なシフトができるような人間がいたら、また霊的なものが科学を超えていく。そういういい意味の切磋琢磨がなかったら、君たちは結局、いい感じでなんか進化しないのさ。どっちかだけでノスタルジックになって、その文明を捨てて、今からでも手を取り合ってとかやってたら、君たちの生きる意味までなくなってしまうさ。もともと脳みそがくっついているのは、電子暗号で高度なことをやって、それでもっともっと違うことをやるために進化する、進化する、この糧を持って生まれてきてるのに、これ使わないで原始人に戻って君たち使命もやらないでどうするの？動物に戻るんだったら動物に進化し直せばいいじゃない。おかしいんだよ。はい。その通りだと思います。正直そこもその通り。でもあんまりその話って私は思うんですけど、あの、情報、情報弱者情報ってものを、こう、お箸でつまむぐらいしか、情報取れない人っていうのは、理解度がやっぱり、令和に入ってからめっちゃ遅くなってきてると思うんですよね。うん。だからなんて言うんだろう、こう、最近の若い、その、政治家さんが何言ってるか全然分かんなくて、あの人危険って勝手に思い込んじゃったりとか、SNS の世界とか、パソコンよく分かってたら、あの論法は、分かるのになみたいなことが結構起こり得るんですよね、最近ね。あの最近やっぱりその SNS とかに長けてる人たちとすごくたくさん喋る機会があって思うんですけれども、今の50代以上の人たちで SNS 好きって言ってても、中身よくわかんないで SNS をこう遊び道具みたいにして使ってる人の方が多いから、やっぱりちゃんとそのメカニズムとか、それから構成とか、SNS にそのきちんとその、なんていうんだろうな、情熱っていうのを向けてやる必要が私あると思うんですね。だけど、スピリチュアル系の人ってふわっとなんかやって、それがなんか宝くじみたいに当たったら、わあ、なんか守られたみたいとか言って、最初の、スターティングはいいんですけど、後々なんか尻切れトンボみたいになってて、来て、なんか例えば、あの、こう再生率が下がってきたりとかなんかがあった時、こだらない方がいい、別なステージに行ったからとか言って、ぶん投げちゃうみたいなこともスピリチュアルの人って割と実は言葉悪いですけど、多い傾向があると思うんですね。でも、そういうやり方って実際の進化につながってるのかなっていうと、私的にはちょっと違うんじゃないかなっていうふうに思ったりします。だから、今そういう、その誰が悪いってわけじゃなくて、新しいものの考え方とか、それを乗り越えていける新しい精神的なもののこう捉え方っていうのをみんなでこうなんて住み替えみたいな、なんかこう乗り換えてなんて言うんだろう、思考基準みたいなものを、あと考える法則的なものとかイメージっていうものを全部昔持ってた精神的なそのアナログ時代の精神論っていうのをデジタル時代の精神論に乗り換えて生きていくっていうのをもう乗り換やっぱり私たちガラケーからスマホにみんな乗り換えた時期ってありますよね。同じで精神論をアナログからデジタルに乗り換える時期っていうのがもう7月5日のその予言がもうおかしかったとか、予言部分に乗っかっちゃった人たちのその金銭トラブルみたいなのも
ちょっと、取り沙汰されたような時期ってありましたよね。ちょっとどなたか忘れちゃいましたけれども、なんか映画にしようと思ったら、それがちょっとできなくなりそうだとかね。すごくブームがあったに関わらず、で、とてもいい内容な部分もあったと思うんです。私自身はその本を読んだりとか書いたりはなかったですけど、でも、いろんな人を感動させたのだから、形にするっていうのは悪いことじゃなかったと思うんですね。でも、そういう方々とかも、なんか途中で尻切れトンボになっちゃったりとかして、どれだけその、なんていうんですかね、詰めが甘いものの考え方っていうのが、実は、いいようでいて、仏顔ですごくいいような感じに見えていて、実はその、今の時代には合わない可能性があるっていうことも、今回分かったんじゃないかなと思います。この人言ってるけど、この人だって会ってないかもしれないのよ。まあ、分かりませんけどね、僕。うわはははは。はい。宇宙人のこと聞いちゃダメですよ、皆さん。本当に。この人何言うか分からないですからね。でも本当に一度、1ドルが100ね、45円から後半いって50円になりそうになったり、ユーロがその173円とか言ってましたけど、結局のところ、その、うん、日本の中で、私金曜日じゃない、土曜日の夜に出発だったので、金曜日の昼間に自分家の近くで両替したんですね。そしたら、1ユーロ180円でした。すごい金額だったんだよね。なんか、そんなこととかも考えてみると、本当に、大変なことでしたよ。本当大変なことでしたよ。うん。なんか思いますけど。うん。その円の価値が下がっていたということと、その予言ブームで、その7月5日が全然違ったことから、もう SNS 業界がそれに関しては誰も触れないみたいに変わっていっちゃったっていうことと、それから、あとは、そうですね、ヨーロッパから帰ってきたら、参議院選が終わっていて、で、思った感じよりも、その、もっと飛躍的に思った状態が起きていたっていうんですかね。今までに議席が取れなかった人たちが通っていたり、それから議席が取れると思ってた人が取れなかったり、で、政治に関してのその意見っていうのは、もっと小さいグループで話そうかなと思ってるんですけど、私的には想定内だったけど、もっとさらに進化した答えが出てしまったなっていうふうに思ってるんですね。若年層の人たちのその思考回路がものすごく早いから、あの、結論だけ言われて深掘りをするっていう脳の作りの若い人たちが一斉に政治に興味を持ったんじゃないかなっていうふうなことをちょっと感じます。うん。SNS っていうのは影響力が多いけど、洗脳とは違うので、洗脳っていうのはね、分からなそうな人に噛み砕いて、こんなのバカでも分かるんだよみたいな言い方で、あのねって言って教えるんですよ。そうすると、100%は分かんないけど、分かった感じになって言ってくれた人のことを信じるようになるんですよ。これって実はちょっと洗脳が入ってるんですよね。小学生とか中学生とか、簡単なものを教えるんならいいんですけど、大学生レベルの知識とか、日本の政治とかを教えるときっていうのは、そのやり方だと実は、小さな子にらすじしか教えないで終わっちゃうみたいなことと同じで、大人の人間に対して深掘りとか、綿密な政治に関しての意見っていうのが分からないまま深掘りして、ここだけ分かってればいいんだよね。ほら、他はもう知らなくていいからみたいに、浅く教えてうちを信じろみたいな話になってしまうっていう、極端に言うと、ちょっと洗脳臭いようなことが起きちゃうんじゃないかなって思ってるんです。だけど、今時の若い人たちはちょっとキャッチなことを言ってくれたら、深掘りして、その人が自分に合ってるかどうかを全部細かく調べるっていう癖があるんですよね。それで、やっぱりここだろうっていうふうに決めた人たち、しっかり決めた人たちに投票したっていう可能性が非常に今回は高いんじゃないかなって思ってます。なので、大人が思ういい人じゃない人たちが上の方に行ってる可能性はあるかもしれないんですけど、子供たちはすごく、子供たちっていうか18歳から20代全般とか30代の人たちがものすごく考えたゆえにそこになったみたいな人たちもいっぱいいるんじゃないかと思いました。はい。でも私はそれはすごく日本にとっていいことだったんじゃないかなと思ってます。はい。
か質問ありますか？だから、日本はこれから住み替え、乗り換え、考え方の大乗り換え、ああ、みんな中心者のなんか鶴の一声のスピリットみたいな人がこれ言ったからもう全部そうなんだって言って、同じ呼吸で同じリズムになって同じ共鳴にしたら幸せになれる？え？中身を知らない人と共鳴だけしたら幸せになれるの？それはおかしな理屈だよ、宇宙人から言ってもさ。でもそれをみんな今まで聞いてくれなくて、シャー君は、言ってることは本当だって思うけど、うじうじってやったけど、今だったらズブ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 言えるから、僕はもうすごい幸せで、うるるうるるって感じなんですよ。はい。そんな感じみたいです。はい。なんかね、こんな感じでもう50分ぐらい過ぎちゃったけど、みんなどう思う？ね、明日もなんか、60日間プログラムをね、やらせていただくんですけど、この考えに賛同していただける方、もしいらっしゃいましたら、ぜひね、この YouTube 登録していただければと思います。そして、TikTok の方でも、徐々に、新しいスピリチュアルに関しての感覚、3次元も自由自在、見えない世界を自由自在に取り上げて、なんか、見えない世界を変な真実に1個に固める必要ってことはない。うん。どの宗教も、どのスピリチュアルも、人間が考え出したものなんだから、怖がる必要っていうのはないと思います。ただ、3次元にあまりにもその不必要な、中心者だけが得をするような内容のものは控えた方がいいんじゃないかなっていう考え方で、スピリチュアルは楽しんでいけたらいいんじゃないかっていうふうに思います。うん。こんな感じですね。なんか他になんかある人いる？今日はちょっと割と革新的な話をしたと思うので、このまま、ここのチャンネルは、なんていうの、字幕も作って大切にこう置いておこうかなと思ってるんですね。世界中もこれからワンネスになっていくと思うんですけれども、大切なのは見える世界の方をみんなで同じ意識で変えていくっていうことですね。そこに行き着くように、どんな宗教でもどんな考え方でも、ノーボーダーでね、境なくやっていくってことが大事で、どの宗教が一番大事だからって言って、他は違うからっていう考え方ではない、新しいね、ものの考え方、そして優秀なものが、その、マイナーじゃない、メジャーじゃないものの中に優秀なものがもしあっても、それは認めるっていう大きい心も大切になっていくのが、これからの世の中なんじゃないかなっていうふうに思ってます。だから、今まであの人変だって思ってた人が議員さんになっていったりとか、今回ちょっといろいろあったようですけれども、でも認める人がいたからそうなっているわけなので、私としては、ノーボーダーだからこそ起こり得る事実がポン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 、ね、ちょっと信じがたいような、その古い形のその見えない世界を信じている人たちだったら、ちょっと怖がるようなことも起きたかもしれないけど、でもこれが現実に必要とされている内容だってことがはっきりなんか、私は想定内だったんで、全然怖くなかったですけども、あると思います。でも、ある意味、その3次元でのものの考え方をもっともっと柔軟にしていけるようなスピリットの大元の考え方の方も、いい悪いとかではなくて、どんな考えを持っててもいいから、3次元に入った時に柔軟にシェアできたり、ノーボーダーにできたりとかする仮想現実的なものの考え方、すごく自由自在な言葉の表現とか、ものの見方、まっすぐに生きていくことのありがたさみたいなことが分かっていったら、なんか、7月5日のこのなんか、スピリチュアル氷河期が来ちゃったな、みたいな感じを乗り越えられるんじゃないかと思ってます。はい。ということでね、なんかね、ちょっと結構新規臭い、スピリチュアル系の人たちもいるかもしれません。だけど私は今とっても絶好調に楽しかったんで、みんなもちょっと、同じようになっていけたらいいよね、みたいな感じで、景気づけにちょっと今日は YouTube やってみました。はい、という感じで今日もありがとうございます。またね。月1回はや